食いくよ。さていきます。やったー。やり食べるね。やり残りわずかです。討伐対象の荒紙撃破しました。見事です。アルファ1バースト状態間もなく解除されます。食べるね。いったー。やったー。食べるね。
荒波に結合崩壊が発生。まだ敵のオラクル反応は安定しています。荒波活性化します。じゃさよなら。討伐対象の荒波撃破しました。やったー。残りわずかです。
ルト1、バイタル危険です。回復してください。それは死にたい。あちゃー、戻ってきちゃった。よーし、やったー。目標討伐確認。その調子です。よっ、ダブルためるね開始から15分経過。目標討伐確認。ためるねやったーよっためるねよっこのステージからは貴重な素材が得られるようです。逃げられる前に討伐をお願いします。
バースト状態間もなく。じゃまたね。目標討伐確認。はめるね。スキアリン。やったー。よっよっ。よっアルファ1耐久値が残り半分を切りました。注意してください。アルファ1危険です。交代してください。やられたくないな。ミッション開始より20分が経過しました。余裕シャクシャクだね。やあガブー。じゃまたね。やったー、さすがです。あ、すみません、声大きかったですね。アルファ1バースト時間残りわずかです。アルファ1バースト状態間もなく解除されます。やったー。眠った。アルファ1耐久値が限界です。無茶はいけませんよ。もしかして今まずいのかな。気合い十分。よっ。よーし。
やったー、勝った。討伐対象の沈黙を本日のミッションが無事に終わりましたね。やだ。大体こんな感じかな。いやー、実況しなかったな、ずっとね。お疲れ様。あなこれ5回目たもどんどんなんですよ。強くなっていきますね。いやー、私ももっと頑張らないと。疲れた。実況してた時だとね、ちょっと調子が出なくて、はい。まあ、役者ラージャが出たのが一番の原因なんですけど。それじゃあ始めるね。あのさ、疲ちょっといいかな。それじゃあ始めるね。れた。よし。100脚光プラス99。勝ってやぜ。疲れた。君の人気のメンテナンスはい、というわについてけでね、ご視聴ありがとうございました。軽く話を聞きたいんだけどそれじゃあまたね、いいかな。バイバイ。